爆発した何を頼めばいいだ。くしゃみでうるさいでお願いします。くしゃみがうるさくてすいません。本当だよ。しょうがねえよな、なんかなんで？カビやっとった。2匹しかいない。いいよ。なんかもうほんともう自分でも腹立つねよ。なんで？くしゃみ出すぎて？うん。もう一発出せそう？出せれるわけねえな、そうか。